視聴者さんから何か質問が来たそうです。ではその気になったコメントを返していきましょう。はい、どんなやつでしょうか。すみません、言ってください。霊視占いを行ったら守護霊はご先祖様じゃないって教えてもらいました。はい。今まではご先祖様だと思って生きてきた私には衝撃的すぎて、これマジですか？マジですか？守護霊ってみんな、ご先祖様がなってるって思い込んどる人もいるんですけど、実際はそうじゃない人もいる。実際そうでもない人もいるの方が多い。の方が多い。大体ね、めっちゃ成功してる人たちはご先祖様が多い。まあ変な話、お父さん、まあその誰って名前は言えんか。KA さん K.A. さん。か。かっちゃんのか。KA さん。K さんの親族3代上までかなぐらいからこっちで悪さをしたっていうか、なんかよくあるじゃん。ちょっとやんちゃして、うらってっていうような、人を怪我させたとか、ヤンキー自慢するような方々。ヤンキー自慢するようなっていうか、ちょっとひどいことをしたとか、なんか悪さしてきた。そういう人たちの中に生まれるの中には他人で、その波長があった守護神がつく。やっぱり、じゃあ似たものって言うとあれだけど、似た人が本当に守護霊になる感じ。でも守護霊ってね、ほんと一番良くないのが、自殺未遂した人たちとかおるやん。自殺して生きてた人とか、そういう人って守護神もう息絶えてるっていうか、力が発揮してなされないんですよ。いや、守護霊が守ってくれないから、そういう、こう、なんていうの、良くないことに及、良くない行為に及んでしまったという話？そういうのもあるね。やっぱり守護霊は何かしら生きてるその本人に影響を与えはするんですか？やっぱし守護神自体はやっぱし、その人がいなくなったら自分も消えるっていうことだから。災いはしたり、まあそりゃ手が一本なくなっちゃったりも、生きとる。いや、生きとるだけでもありがたいとか。変な話な、本当にこの人は将来こういうふうになるんだって決めとるならば、本来だったら死ぬような事故が死なずに済んだとか。ちゃんと目的があったら、それを叶えるまでは生かしてあげようと。いや、もう飛行機事故とかさ、車でボンって離られたのはもうしゃあないぞ。生きるより死ぬ確率が高そうな事故は。そうでなければ、守護神はやっぱし守ってくれようと思えば守ってくれる。だから K さんがその本当に他人なのかって言われたのは、僕も直接見てないからあんまり言えないんだけど、他人がつくっていうのもよくあります。それはもう本当に親がポンと生まれて、親がやってきたことの波長が子供に来るから、その子供の、その親の波長があった時にポンとついた時に、それが身内になったご先祖様なのか他人なのかが変わる。その人の人生はそこで道がもう線路ができちゃう。あれ、守護霊は途中で変わったりしないんですか？7歳までに変わるとは言う。だけどそれはあくまでも自然に変わるっていうことはないか自然に変わることはない。
あるきっかけで変わることはある。おー、うん、あなたが誰かに依頼されたらできるの？それは守護霊引っぺかして別の子つけてっていうの。マジか。ちょっと電話行ってきます。よし。そうですね、今言ったように、守護神は AK さん本当に他人がつくことはよくある、よくある話です。そんなに気にすることはないです。ただそのついたやつが大したことなければそのままの人生だし、だけどそれがめちゃくちゃ本当、今あの何ていうのかな、守護神って大体白なんですよ。白なんだけどそれがよくあるのがゴールドとか、うん、ゴールドで光ってる守護神って結構芸能人でも会社の社長さんにしてもいるんですよ。だからそういう人たちって会社が潰れてももう一回這い上がれる力、オーラを持ってるんですよ。そういうのに当たるとラッキーですよね、 AK さん本当に。うん、そう、僕は汁ですからね、自分の。だけどもともと僕のがついてた守護神はお金をすごく持ってた守護神だったんですけど、僕は使いました。はい、だからこれから AK さんが何人か何歳かは分かんないんですけど、守護神がやってきた以上のことはもうできないと思います。そこまでが自分の限の道と思ってください。わかるかな、言ってることがわかるかな。うーん、一回本当だったらね直に見たいです。うん、直に見て直に占ってあげたいのもいいですね、守護神と話して。うん、方がいいかもしれませんね、僕的には。ということでよろしいでしょうか、 AK さん。いや違った、 K、 ごめんなさい、 K さん。話終わってまった。あ、喋り終わりました。うん、ムイ君が戻ってきました。なんか追加で喋っといてもらっていいのに。え、喋ったよ。だから守護神は本当、うん、他人がつくっていうのはあの親の波動、親がもし何かやったら、親が本当に真面目に来たら、親父の波動、お袋の波動があってピタッとあった2人のあったものがポンと入る。おお、うんうん、赤色と青色で合わさって紫が入るみたいな、そういうそれ。白と白があって白が入るという。あ、色の混合はダメのようだ。う、大半は親父のあれですね、親父が本当態度が悪いとか、親父が嫌われとるとか、親父がヤンキーして人をぶん殴っとるとか。親父豪深すぎない。親父がだって本当に親父が真面目にやってきて本当に一生懸命やってきたら、うん、うん、芸能人の2世見とりゃ分かるじゃん。すげえ、意外と何にもなく普通に真面目にやってきた2世の子って売れてんじゃん。おー、なんやらかんやらやらかしとる2世はやっぱしなんやらかんやらやらかすやん。モノマネの2世にしろ、特定できるようなことを言うのをやめなさい。歌手の2世にしろ、うん、やろう、それで決まるんですよ本当に。うん、ゴールドに見えるのって、僕こう占いこうやって会員数本当に、いや200、300人ぐらいいたんですけど、僕が見えるのは2人しかいなかったですね。なんかすごいありがたみのある方。いや、そういうのってね、やっぱし自分の災いなものはみんな弾くってやつ。
あら便利。いやー、俺はかわいそうだと思うよ。え、悪いものを全部弾くんでしょ。うん。いいことではないの。もし好きな彼氏ができたとすると、うん、だけど守護神はこいつは高級だからダメだと思ったら、それは別れる方向に持ってかれるんだね。ああ、うん、本当に綺麗好きな人がもうそのちょっとだらしなかったらダメみたいな、そういう風になるんだ。この女の子に災いがあるものを全て排除っていう。ワンチャン結婚できませんね。だからだけど経営者に多いのよ、そういうやつって。芸能人にもおるのよ、意外と見とると。へえ、うん、いつまでも年取ってもすごいまた人気が出てきたとかよくおるじゃん。昔会社やって割りで潰れてまたボーンと盛り上がって真面目にやってくやつって、うんうんうん、ああいうやつら大体多い、そういうのが。おお、うん、だからあいにく僕の場合は白なんです。一回バーンバーン下がって終わり、地獄の前地獄待ってんじゃないか。もう地獄の地獄の地獄に落ちとるって言って、地獄を突っ切ったな、マントル行ったな、突っ切ったマントル。、うん、このコメントに関してはね、その今多分ね、そうちょっと席外してたから分かんないけど喋ってもらいました、はい、でも実際そのコメントにもその守護霊がそうかは分かりませんが、守護神、うん、守護霊がご先祖様じゃないこと自体はよくあるそうですというだけは返したら、どこかの知らないおじさんが守護霊ってこともあるということでしょうか。そのこの人がその霊視占いしてもらった人が言うには、うん、守護霊と死んだ人の霊は別だよと言っていました。これはどうなんですか。守護霊が死んだ人と別、守護霊と死んだ人の霊は別だよと言っていましたって。幽霊がそのまま守護霊になるのですか。守護霊っていうのはまあいわば人が死んで、うん、13回忌を終えた時に、うん、全て、まあ、13回忌やろうな、その間にきれいに現れるって言ったらおかしいんやけど、うん、まあ、簡単に言えば選択されるわけよ。うん、な、うん、その中からこの人は、ま、人生まっとうに生きてきたっていうことで人を守ってあげられる能力思った人がつくっていう。でその中に大体の人は大体家庭、自分の家計を守りたいから親族が亡くなった親族さんたちがつく人が多い。そのご先祖さんが絶やさせたくないとか。なるほどね。血筋が特別とかだったら、うん、ワンチャンそのご先祖様がつく可能性はあるけど。そう。おお。うん。現れてねえな。まだ執着という汚れ残ってますけど。だから、うん、経営さんの場合はお父さんとお母さんの波長が合わなかった、どっちかの親族がお母さんの奥さんの方がお母ちゃんの方が結婚あんまり渋ってたとか、お父ちゃんの方が結婚渋って遺族が渋ってたとかは分かりません。そこはお父さんお母さんに聞いてみてください。それでコメントください。うん。そうすればわかりますよ。おお。うん。AK さん、KA さん、ごめんなさい。AK、AK ばっかり言っちゃう。AKB 好きなのかな。KA さん、本当に、もしよかったら、うん、そのコメントください。そう言っててくれる人、なかなかいないもんで、寂しいんすよ。なかなかいないもん、何も、うん。何回も検証しないのよ、そんな言うこと。こういうギャグではない、こういう話して、うん、キャッチボールしてくれるのポンタさんしかいないんですよ俺。うん、ポンタさんと俺本当友達になりたいぐらいだもん。ポンタさんしかキャッチボールしてくれないんですよ俺に。ムイ君にはキャッチボールみんなしてくれるんですけど俺には何もしてくれないんですよ。そんなことないと思うけどな。ケイさん応援でさ、俺ほんと寂しいんやよ。コメント見ると常に寂しさを感じてる俺、僕なんですよ。で、ケイさん本当に、ケイさん、ごめんなさい何回も。ケイさん、本当に、お母さん、お父さんにちょっと聞いてみてください。そうすればわかります。そう。本当はね、ちょっと字でこうやって辿っても
ちょっと遠い人かなと思ってるんだけどな。まあ、なんだかんだ字しか情報ないから、なんていうの、うん、条件厳しいからね。そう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 。